すあうんの呼吸。福田もこの連携に加わるよう命じられます。周囲に気を配りながらハモの練習に励む福田。配膳の支度に気を配ることになっている。尻尾取らんの？複数の仕事を同時にこなせてこそ。抱えてないよほら。ほらほらほら。